様、お待たせいたしました。今年の高松の宮城記念を勝ちました奈良クレブ丸田恭介ジョッキーです。おめでとうございます。そうですね、特に嬉しいです。やっぱり一番の経験少ない中で、こういう日が来るために何度も何度もこのレースに限らず練習してきたんで、こういう日を奈良クレブとともに迎えられて本当に嬉しいです。これからも並べることともに頑張っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。